必要になるのも分かってるんですよ。大阪決戦、もう10ラウンド一つにしようかなと思ってます。武井選手はどういう気持ちで今見ていました？そうですね、やっぱり同じ階級なので、はい、まあ、いつかもしかしたらやるのかもしれないなという目線で、はい、見てさせていただきます。さあ第1ラウンドが始まりました。日本スーパーバンタム級の王座決定戦になります。中央を取っています、赤いグローブが田村良一です。そして青いグローブが井上拓真選手の前の王者です、古橋学也。今度は古橋が中央を取ります。田村待たない、俺ね、こういう姿勢すごいいいと思う。なかなかできないんですよ、行くって言って行くって。また近い前です。田村にこういう風に攻められると結局迎え撃つ方としては後出ししかできないじゃないですか、でしょ、うん、なのでこれってすごく有効なんですよ。あの多分ね、クリーンヒット当てようとか思ってないんですよ。どっかに当たればいいぐらい手出せると思うので、うん、でもこれも一応やっぱり一個の作戦だから、普通はこれあると疲れちゃったりするんだけども、まあゾンビですから、無尽蔵のスタミナですからね。すごいですよね。つないでろ。いいタイミング入りました。田村選手のやっぱりパンチの精度がいいんだよね。左に繋げました、古橋。普通顔面パンチを集めていく。こっち聞いてるんですけど。あ、そうですか。どうだろう。ゾンビですか。ゾンビいつもこんな感じよ。あ、そうなんですね。ストップ。はい、田村。ブロックしてる。結構このパンチがボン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 当たるじゃないですか。これジャージってやっぱスコアリングするときに僕はよく交通事故のヒヤリハットに例えてるんですけど、ヒヤリハット。サービン打ってきます。武井選手どうですか？ボクシングですね。いや、これボクシングじゃねえよ。これは違う。これは殴り合いだけど、そんなところでしかし髪が出してきます。お互いにこのアッパアピールポイントのパンチがクラシックの方がいいんですよね。ジャッジに明確に伝わりやすい、明確に伝わりやすいという。ちなみに今度は田村だ。さあゴツゴツしたファイトです。同じような攻撃が交錯しますね。逃げたらないし。喧嘩ですよ、喧嘩。ボクシングから喧嘩に変わった。右のフックサイドフックが止まった。ゾンビが止まったか。ゾンビが止まったか。古橋の方が前に出る。倒れない男田村に追い打ち。まだダムを喫したことはありません。右。今田村も左のボディフック入れた。カイドラが開けました。見えています田村。こうやって考えると、だから多分あの田村の方がスタミナはあるんでしょうね。右だ、入った、右だ、左足。うわー、狙った、手を出てくる。ウォーキングデッドです。なんか田村選手、力入ってない感じするので、こう下がってますね。ボディいいのか。高橋選手も同じこと、今うなずいてましたね。そうですね、前半から結構左ボディ、よく打ってましたね。古橋これです。これ右にストレートに連れてます。難しいですよね。ボディ、しかし今度は顔に集めていく。左側古橋、古橋だ、笑った田村。その気持ちの裏返しがもらってます。左ボディ、今度は前に出始めました古橋です。気持ちの戦いですね。ボディ左に出た、右、しかしねじ込んでいく。短いパンチをバンバン入れていきます。さあライトもらってます。3秒、戦いが終わった。最後までフルスロットルでした。すごい。いや、このいや俺最後、いや田村もあり得るね。いや分からん、マジ分からん。俺本当にまずジャッジ岡庭健96対94、青コーナー古橋学也。割れたんじゃない、これ割れたんですよ。から
割れたかドローそしてジャッジ杉山敏夫96対95、赤コーナー田村良一、割れました。さあ3人目は、そしてジャッジ田中浩二96対94、以上2対1のスプリットディシジョンをもちまして勝者第44代と第46代通算2度の日本スーパーバンタム級チャンピオン、ブラジル